皆さんこんにちは、マネルグルビッシュです。では今回は発売予報現代モッドアメリカトランプ大統領プレイの続きをやっていきたいと思います。まあ、ここまでの進め方についてはですね、第1話第2話ご覧いただいた方はね、重複する部分になると思うんですけども、簡単にお話だけさせていただきたいと思います。まず韓国に対してですね、行ってきた政策方針なんですけども、韓国に対してはまず、独立保障を撤回、解除しました。あとはですね、在韓米軍も撤退させています。韓国とはね、一定の距離を置こうという政策にしています。で、一方ですね、国際緊張度をね、一定以上に高めておきたいという意図、これはですね、宣戦布告の準備をするためには 15% 以上が必要だという条件があるので、ゲーム上の使用ですね、そのために日本はじめオーストラリア、あとはイスラエルとか、いわゆる同盟国ですね、アメリカの。ここに対しての独立保障も一旦解除したんですけども、すでに、例えば日本に対してのね、独立保障とかを見ておくと、もう、復活をさせているという状態です。同じように、オーストラリアとかも復活させています。同盟をね、より強化したという印象、イメージになっているかなと思います。で、あとはですね、中東への軍事介入の準備を進めていまして、シリアに対しての軍事介入、この予定期日が今のところですと、ちょっとね、画面左下見づらいので読み上げますが、2019年の2月12日。今がですね、画面の右上に移って、2019年の1月1日なので、約2ヶ月半後に軍事介入を予定しています。では、軍事介入する部隊のね、中身確認しておきましょう。まず第2軍を今回うまく使っていこうかなと思ってまして、第2軍に対してはここは将軍に指揮力を使ってスキルをつけていきましょう。今すぐ入れられるこの第2軍の指揮官につけられるスキルとしては3つか、上からちょっと見ていきましょう。ここは分散攻撃が解放されるというもので、2つ目がこれはパラトルーパー。パラトルーパーはちょっとさすがに必要ないな。パラシュート部隊ですよね。で、一番下がカモフラージュエキスパート。この中で言うとカモフラージュエキスパートが一番いいかな。では、今回はここにスキルをセットしちゃいましょう。で、この部隊をまずは海を渡れるようにですね。しっかり海を渡れるように移動させちゃいます。で、さらにちょっと部隊をね、増強支援しておきましょう。こんな感じですね。で、まず第1軍の動向を見ておくとですね、第1軍は今ちょうど航路出てますけども、イスラエルに移動中です。ここですね、イスラエル。第3軍もイスラエルに一部到着済み。で、残りの部隊もイスラエルに向かってきてもらっているという状況。なので、この第1軍から第3軍までを投入していく予定です。で、一方海軍の方なんですけども、イスラエルからシリア、実は地続きではないので、強制上陸をかけてシリアに上陸する必要がありますという状況から、まず海路、航路、制海権を確保していきます。制海権をしっかり確保していく、その部隊ですね。あとは強襲揚陸艦使ってしっかりと支援をねしていきましょう。ワスプクラスの入っている、この第12艦隊ですね。この第12艦隊、第12艦隊じゃないね。この12隻からなる艦隊。これ、強襲揚陸艦がどうだろう。数で言うと5隻、6隻入っている部隊になるんで、これ、当然ながらですね、上陸支援に当てていきましょう。で、あとはね、サウジアラビアからも部隊を上陸させたいと考えているので、サウジアラビア、ここにも艦隊を派遣をしておきます。一定数入れておけばアメリカ軍の艦隊だったらしっかりと、制海権をね、確保維持してくれるんじゃないかなというふうに思っています。では、時間を進めていきましょう。忘れないようにね、第2軍の方に移動が完了したら、すぐに動かせるよう準備だけしておきます。
で、この後、まあ、研究、あとは国家方針とかのね、説明もしていこうと思っていたら、ちょうど研究枠一つ完了したので、研究枠について今後の方針お話しておきましょう。まずアメリカ軍なんですけども、そもそも先進的な研究がすでにほとんど済んでいるので、済んでいないもの。まあ、ここで言うと分かりやすく言うと、2015年のものが終わってないものを中心に研究を入れていきます。まあ、この内容で他のね、研究のカテゴリーも進めていきましょう。まあ、陸軍のね、歩兵装備なんかはもう2025年とかまでほとんど入ってきちゃってるので、このあたりでまだ2015年のもので終わってないものがあれば、それを使っていくという感じですね。では、第2軍をサウジの方に移動しちゃいましょう。気になる制海圏の方なんですが、まだ艦隊到着してないね。艦隊が到着さえしてくれれば、まあ、ここに対してね、お、今ちょうど制海圏が入ったね。これはどこの艦隊？第5艦隊が入ってくれたね。第5艦隊は空母入ってるので、空母じゃない、SX 級なんで、これは、まあ、いわゆる、揚陸艦ですね。あ、SX も入っているので、SX は空母。おー、なんで空母と揚陸艦の混成部隊。これ強力だね、本当に。この部隊は、この1個艦隊だけで、航海の制海権を完全に確保してくれましたね。では続いて、研究枠再び見ていきましょう。さっきは、まあ、装備系の話をしたので、今回はですね、ドクトリン関係見ていきましょう。ドクトリンだけはね、しっかり吟味をしていきます。で、装備関係はさっきお話したように、2015年が終わってないものを中心に入れていきます。で、前回ですね、陸軍のドクトリンどこに進もうかなって話をしていて、意図的にネットワークセントリックウォーフェアに進もうという話をしたと思います。で、次なんですけども、ネットワークバトルフィールドを入れます。これで、組織力プラス2入るので、これを使っていきます。で、もう一つ研究枠ね。余ってしまってる研究枠を使っていきましょう。この研究枠をどこに使うかだな。まあ、無難に、このあたりを入れておきましょうか。今のところ部隊の編成としてね、必須のものではないというのはあるんですけども、上げておいてもしょうがないのでね、空いているものは使っていきましょう。続いて、今画面ちょっと出ているのが、インベスティメントオファーフロムジャパンなんで、これはインフラストラクチャーに対しての投資の話が来てますね。25% 持ってかれますが、まあ日本に対しては当然ね、友好国であるので、しっかりと連携、経済面でも結びつきを図っていきます。コリアから来たらね、即拒否ですね。現状はね、ゲーム上の話です。さて、いよいよシリアに対しての軍事介入。これの正当化が完了したので、軍事介入の宣言をしていきましょう。シリアに対して軍事介入です。一応同盟国も呼び出します。で、アンチバリーシステムがアクティベートされて、そうそう、ちょこちょこいろんな国からですね、不可侵条約、要請が来るんですけども、まあ、特段の理由がない限り不可侵条約に関してはアクセプトしていきます。で、イギリスから、まあ、いわゆる義勇兵ですね、支援の手段、2手段送ってくれるという話なので、2ディビジョン、これを受け入れていきます。第2軍はどこまで来てる？もうちょっとかかるかな。で、国家方針ですね。せっかくなので国家方針の方ですね。お話先にしておくと、国家方針はですね、もう原則、陸海空の空軍のものを進めていきます。で、内政もね、少し見ていきたいんですけども、まあ、先に陸海空の空軍系、海軍系、そして陸軍系、この3つを入れます。で、外交政策もね、少し進めていきたいんですけども、この後情勢がどう動くかわからないので、後戻りできない国家方針は慎重に進めたいので、外交は、もう少しこのまま棚上げします。
さあ、では、サウジアラビアからですね、部隊を送り込んでいきます。第2軍、今選択している第2軍を選んで、シリアに対して、強襲上陸を仕掛けていきましょう。ここね、ちょっとハマってくれないとしんどいので、なんとかハマってほしいなという思いですね。あと、強襲上陸、近場から仕掛けられるところがあればというところですかね。連続して強襲上陸を仕掛けて、しっかり仕留めていきたいので、強襲上陸させてくれる拠点があれば、その拠点を使っていきます。あるかな？サウジ以外だとないので、サウジの逆サイから行く？じゃあ。こんな感じで行きましょうか。そしたら、これらの航路を確保するために、海軍の増強をしていきましょう。空いている部隊ですね。まあ、イエメン沖、そして今、荒れに荒れているペルシャ湾、ここに艦隊を送ります。ちょっとさすがに、ペルシャ湾とかイエメン沖とかね、この辺り海賊地帯なので、艦隊、2艦隊ずつ送りましょう。では強襲上陸始まるまで時間を進めていきます。部隊、ヘリの部隊が強襲上陸、いきなりしてくれていて、上陸はできてるんですけども、ちょっと厳しそうな情勢なので、急いで、部隊を送りましょう。持ってくれればいいんだけどね。よし、上陸はできた。8部隊、上陸してますね。ただちょっと囲まれてるこの状況、なんとかなるのかな。心配は尽きないですが、なんとか突破を図りましょう。あとはどうする？残りの部隊も投入しちゃいますか。補給だけ確認しましょう。補給です。補給は余裕あるね。だいぶ補給には余裕がある。であれば、第3軍も投入します。とにかく今は、拠点をね、しっかり、確保するというのがね、重要になりますからね。さらにこの航空基地も取れればね、一気に作戦が楽になると思うので、頑張りましょう。まあさすがに航空基地、港に対する防衛はしっかりしてるなーっていう感じがしますね。敵の方もね。壊滅した？壊滅したね。いやー重たいね、ここ。全然重たいぞ。シリアに対してアメリカ軍が敗北するという、あってはならないことが起きてしまった。困ったな。
そしたら虎の子の戦車師団を送りますか？これ世界の笑いものですからね、このままだと。このまま終わらせるわけにはいかない。海兵隊も来ろ。初めからさ、この海兵隊を送っとけよっていう話だよね、そうなると。さあ、これでどうだ。じゃあ、時間を進めていきます。研究枠国家方針は先ほどお話した方針で進めていっちゃいますね。ドクトリン、空軍のドクトリンだけ入ってるので、ここだけちゃんと見ていきましょう。二者択一になっていて、左側が、ラージストライクパッケージ。で、効果としては、マルチロール機のアジリティに対して10%。もう一つがストライクファイター攻撃機ですかね。アジリティ10%ですね。で、クローズエアサポートアジリティが10%ボーナスがつくというもの。で、一方、こっち側は、ファイトエンドエレメントエアタスキングスっていうことで、エアスペリアリティミッションエフェシェンシー10%。これは航空優勢が10%ってことですかね。もう一つがグランドサポートが20%。グランドサポートと航空優勢を優先しましょう。こっちの研究をドクトリンとして採用します。イスラム国に対しての軍事介入の口実も正当化完了しましたが、まだまだこっから先がちょっと長そうですね。あとはですね、工場建設系が少し手駒が余ってきているという話が出ているので、ここは惜しみなく使っていきましょう。で、あとですね、唯一アメリカが少し足りていないかなと思っているのが、海軍の造船所ですね。これは、この先来るであろう、中国との覇権争いの戦いの中では、どうしても必要になってくる戦力、その海軍戦力になるので、ちょっとまとまった数入れていっちゃいました。で、軍事工場の方ですね。ここでは陸軍の装備、ライフル、を作っておきます。こんなところでいいでしょう。またじゃあ時間を進めていきます。戦車師団の教習上陸始まっているので、ここを見ていきます。戦車がしっかりね、上陸を果たしてくれて、ここに対して一気に、部隊を展開できる、拠点を確保してもらいましょう。さっきはね、敗北しましたからね、アメリカ軍が続けて敗れるわけにはやっぱりどうしてもいかないですから、ここはまずは拠点を確保するために戦車を送り込んでいこう。ちょっと情勢も変わってるね。ここは？こうやって見ておくと、まずはイスラム国、シリア。で、ここが、タリハール・アル・シャーム。ちょっと僕も、さっきも言いましたけども、中東情勢詳しくないので、読み方も合ってるか、タリハール・アル・シャームですかね。ちょっとわからないんですけども、ここに、ミリタリーアクセス、軍事通行券要求したら飲んでくれそうなので、これ送っちゃいましょう。送ってくれれば一気に幅が広がりますね、戦略の。なので、ここに送って侵入して攻撃しましょうというのをいくつか試していきます。
な小さいところにこんだけの大部隊が展開しているので、だいぶ見づらくなっちゃってますけど、戦線はどうなんでしょう。グリーンが点灯しているところが多いので、有利に進んでると考えていいのかな。ちょっと時間止めてしっかり確認。おっと、時間止めた途端に真っ赤になってるけど、まあ、いかにもイスラム系のね、このゲリラ戦術に富んだような雰囲気の彼が、しかも、レベル5で出てきているっていうね、不安しかない状態ですね、これ。まあ、ただ、ここはね、しっかりアメリカ軍の戦車部隊の力を見せてもらいたい。なんかよくわからない、その、タリハール・アルシャーム。ちょっと間違ってたらずっとアリハーム・タリシャームって呼んでますけど、そこがね、むちゃくちゃ支援する形になっちゃってるんですよね、今。まあ、全然構わないんですけど。イスラム国をまずは蹂躙する感じで進んでますか？そしたら戦車の部隊の、展開を少し変えていきましょう。まあ、アレッポは確保してあるので、アレッポから先ですかね。では追加で戦車の部隊10手団を送り込みましょう。少し戦線がね、膠着してきているようなので追加の手段を投入していきます。ここは、まだ補給に余裕があるというのを計算に入れた上での増派になります。で、ドクトリーの方ですね、これ続きいきましょう。センサーキャパビリティインテリジェーション入れていきましょう。これはセンサーキャパビリティインテグレーションを入れるとイニシエイティブがマイナス 2% 入ってきますね。では一部の部隊はね、包囲戦展開できそうなので包囲戦別していきます。まあ、ここは第一次世界大戦元でもね、包囲戦の有効性は十分に確認をしているので包囲して、選別していきましょう。今ダマスカス包囲中ですね。アレッポも確保してあるし、ダマスカスもこれで確保が、完了しそうですね。よし、これで、ダマスカスも確保したところで、敵の降伏になります。で、我々としては何か欲しいかというと何もできないんだね。サウジであったり、あとは、イエメン。そしてさっき出ていた、タリハール・アルシャームとかもいますけど、まあ、特に我々は戦争に介入したねというだけで、軍事介入したよねっていうだけで、特段得るものは何もなく、終了はしています。まあ、ただ、敵国であったシリア、これの排除は完了しましたね。で、どこに侵入してるかというと、ここ自由シリア軍のところに侵入しちゃってるって言われてるね。自由シリア軍に関しては我々の軍事通行権を要求しましょう。これで解消されるはずだ。まだされない。されたね。じゃあ残りの部隊で、イスラム国の壊滅を行っていきます。ちょっとね、イスラム国の壊滅のところまでは
このまま進めていきましょう。はい、イスラム国の降伏を確認しました。ここは従属国作っておきますか。さあこれで一度ね、戦争の方は完了しましたね。ではだいぶね時間かかっちゃいました。今2020年の9月ですね。もうオリンピックも東京オリンピックも終わっちゃいましたねっていう頃合いなんですが、一旦ここで、じゃあ終わりにしてですね、次、どういう動きをするかというのをちょっと試案していきましょう。まあ、中国に相対するのか、イランを牽制する動きにするのか、このあたり見極めながら続きのプレイをやっていきたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。